私は強いので、いくらかかってこようと。ミカさん、あんたちょっと邪魔。私もまさか本当に飛ぶとは思ってなかったんだけど、本当に飛ぶからもう行くしかなかった。でも来てよかった。鳥だ、人を乗せている。なぜお前まで来たんだガビー。ライナーが私たちを置き去りにしたからでしょ。私だって戦えるのに。兄、アズマビトの船は沈んだ。ファルコの巨人化に耐えられなくてね。空を飛べる確証もないのに、清美は全てを承知して行かせた。だから私たち、これで自由になったって。そう、清美が無敵だ。俺たちはどうすれば報われるんだ。消え失せろ悪夢。どうしてこうなるの。急ぎクソバカ野郎。